いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。木下ゆきなさんですが、いよいよタレント生命が窮地に陥っているの声も出ていると話題になっています。記事はリアルライブさんからの引用です。深夜放送キスマイ超ブサイクにタレントの木下ゆきなが出演し物議を醸している。この日木下は審査員として出演していたのだが、姉が勤務していたタピオカ店に恫喝ダイレクトメールを送ったとするタピオカ騒動以来初めて同番組に姿を現した形に。番組ではドライブデート中トラブルに巻き込まれた時の対応にキスマイメンバーがチャレンジしていたが、木下は審査員としてメンバーの対応を採点していた。木下の出演が判明後、ネットからはよくこの状況で出せるね、絡んでくる人への対応ってテーマで恫喝していた人出すってどんな判断といった批判が集まってはいたものの、蓋を開けると木下は引きでは映るもののアップは一切なし、つけた点数に関するコメントは全てカットされ、出演者が木下について触れる場面もなかった。この様子に放送後視聴者からは、カットするなら出さなくていいじゃん、カットしてでも出したいってどういうこと、いる意味が全くなかったと呆れた声が集まっていた。収録がいつの時期に行われたのかは分かっていませんが、出演するたびにどの女性ゲストよりも目立って喋っていた木下の発言がカットされていたのは不自然と言わざるを得ない状況でした。しかしネットからは逆に、深夜バラエティでも全力カットっていよいよ危なそうと木下の今後を懸念する声も。少なくともしばらくはバラエティ番組全般で腫れ物扱いされることは間違いないでしょう。今やテレビに出るだけで批判が上がる状況となっている木下、番組の対応は苦肉の策だったのかもしれないが、逆に様々な憶測を生んでしまうことになっていたというわけなんですけれども、やはり収録していったものを編集して出していきますから、変更が効かない点もあるんでしょうね。でも段階的に出演頻度は落ちていくと思われますね。ちょっと前はフジテレビさんが特番で普通に放送していましたけれども、今回は深夜放送で発言全カット、次はいよいよ完全に姿を消す時がね、来るような気がします。まあそうならないためにこの全スルーで逃げ切る作戦をやめて一旦この場に出ることを考えた方がいいように思いますけれども、皆様はどのようにお感じになりますでしょうか。コメント欄よりご意見ご感想をお聞かせいただければ幸いです。動画に対するグッドバッド評価チャンネル登録もよろしくお願いします。最後までご視聴くださりありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。それでは。